海の向こうで愛されている日本人、八田余一。日本統治時代の台湾で土木技師をしていた八田は、それまでサトウキビさえ育たなかった不毛の大地にダムを建設。16,000キロに及ぶ用水路を張り巡らせ、台湾最大の穀倉地帯に変えた。ウサン島ダムと河南平野である。八田は現場の責任者として自ら危険な現場に足を踏み入れ、現地作業員の労働環境を向上させた。その業績は台湾の教科書でも紹介され、八田の命日にはウサン島ダムで慰霊祭も行われている。生涯にわたり台湾に住み、台湾のために尽力した八田余一。農業用水建設の恩人。台湾の人々は今も八田を忘れていない。Le Japonais bien-aimé. Vision.